私の名前はあきこ。もう定年退職を迎えて、夫と2人、地元である田舎でゆったりと過ごしていました。しかし、定年退職後も一緒に暮らしていた夫が心不全で亡くなってしまいました。それはあまりにも唐突なことで、私の胸はとても痛みました。本音を言うなら、もっと夫と一緒に暮らしたかったです。しかし、夫が亡くなってしまったので、そんな泣き言も言えません。私に優しく接してくれて、一緒にこれからのことを考えてくれる太陽のように優しい夫はもういません。こんな田舎まで来たの久しぶり。私が悲しみに暮れているというのに、最近の私の悩みの種である女性がそんなことを言い出しました。他にも弔問客がいる中、礼儀知らずなことを言う彼女は、私の息子の優斗の嫁の凛花さんです。彼女は父親が会社の社長をしていて、都会生まれの都会育ちということもあり、そのことを鼻にかけて、私たちのような田舎で暮らしたいと思っていた相手のことを見下しがちなところがありました。初対面の時から彼女は私と夫の正則のことを見下し、お父さんとお母さん、都会で暮らしたことないんですか？ええ、私も夫もこの地域出身で小学生の頃からお互いを知ってたの。私と夫はいわゆる幼なじみというもので、お互いのことを他の人よりもよく知っている仲でした。だから結婚を視野に入れた時、相手は彼しかいないと思ったのです。私たちは地元の企業に就職して男の子を2人産み育てていました。充実した毎日を送っていたので、わざわざ物価の高い都会に引っ越そうと思ったことは一度もありませんでした。しかし、都会生まれ都会暮らしの凛花さんからすれば、田舎暮らしの人間が都会に憧れないなんてありえないという考えみたいで、私たちが都会に一度も暮らしていないのは私たちに問題があると思ったみたいです。どうして都会に出てこなかったんですか？その方が絶対に人生が豊かなのに。と、まるで都会に出ることこそが正義と言わんばかりの彼女に、私も夫も苦笑いしてしまいました。都会至上主義の彼女に私、都会はちょっと人が多すぎてしまって萎縮しちゃうのよね。それに電車とか多いでしょ。駅も広いし、私方向音痴だから知らない場所だと迷子になるのよ。と言っても、ずっと都会で暮らしていた彼女は都会の駅で迷子になったことがないみたいで、今時駅の中で迷うことなんてあります？私は一度も迷ったことないですよ。電車の乗り換えなんてアプリとかでわかるんですから。と言ってきました。それに付け加え、ため息をついて、お母さんって遅れてる人なんですね。とぼそっとつぶやいたのを私も夫も聞き逃しませんでした。もちろん彼女の隣にいた長男の優斗にも彼女の言葉は聞こえていたことでしょう。だから優斗は慌てたように、まあ都会暮らしをしていたら自然と慣れるもんだよ。母さんも長年暮らしていたから、この土地のことは地図を見なくてもわかるだろう。そういうもんだよ。と言って私のことと凛花さんのことをフォローしていました。その程度のフォローで私と夫が抱いた凛花さんへの不信感は決して拭えなかったのですが、それでもここで凛花さんへの態度を悪くするのはさすがに大人げないと思ってやめました。凛花さんの表情を見る限り、悪意を持ってあんなことを言ったわけではなく、彼女にとっては田舎暮らしの人は見下してもいいということが当たり前の感性だったから出てきた言葉みたいでした。私も夫も
そんな感性を持つ女性と優斗がうまくやっていけるのかととても不安になりましたが、その心配はなかったみたいです。なぜなら優斗は地元でずっと暮らしていたいと思う私と夫と違い、俺都会に住みたいと高校生の頃から言っていたのです。というのも優斗は高校生の頃からネットに触れるようになり、そこで出会った友人たちが都会で華やかな生活をしていると聞き、都会に憧れるようになったみたいです。そんな彼は頑張って大学受験の勉強をして都会の大学に通うことになりました。一応私も夫も長らく共働きの夫婦として働いてお金を貯めていたので、優斗の大学資金を出すことは苦ではありませんでした。優斗は当たり前のように大学近くのアパートで一人暮らしを始め、私たちの手から離れてしまいました。そしてその後を追うように大学生となった次男の学も私たちの手の届かない場所へと行きました。少々寂しかったのは事実ですが、我が子の旅立ちなのですから私も夫も喜びました。何よりも大学を卒業して就職をしてくれたら、やっと私たちの手を借りずに独り立ちできるということで、夫婦二人きりの時間が取れると思っていたのです。だから私たちは一度も自分たちの暮らしに不満を抱いたこともありません。しかし凛花さんはどうしても私たちが田舎で暮らすのは嫌だ、田舎は不満だという言葉を言うのを期待していたみたいで、私たちが田舎での暮らしに満足しているというと顔をしかめました。しかもそれは彼女だけの反応ではありませんでした。会社経営をしていらっしゃると聞いていた彼女の父親も彼女と似たような反応だったのです。ゆうとくん、お父さんと母さんは田舎から出たことがないとか、それなら都会で結婚するゆうとくんに乗っかって上京したいと考えるのが普通のことでしょう。と言われて、私も夫もポカンとしてしまいました。彼が言いたいことはわかります。田舎でずっと暮らしてきた私たちが都会に少なからず憧れを持っていて、結婚してからも都会で暮らし続ける優斗についていき、私たちが長男夫婦と同居すると思ったのでしょう。しかし私と夫はそんなことを一度も考えたことはありません。私たちは同居は考えていません。田舎と言いましても私たちが今まで暮らし育った場所ですから、離れようとは思っていないんです。と答えると、凛花さんの父親はいぶかしげな顔をしました。そんな凛花さんの母親はすでに数年前に離婚していて、凛花さんと優斗の両家顔合わせの席にも出席しないということでした。二人とはもう縁切りも済んでいるみたいです。しかしその離婚は浮気など不貞の行為が原因ではなく、凛花さんの父親と母親の性格の不一致だと聞きました。どうやらその弁解をしたのは、自分たちの家庭に悪いところはないと私たちに分かってもらいたかったからでしょう。今は多くの夫婦が離婚するような時代なので、お互いの性格の不一致で離婚するのも不思議ではないのでしょう。しかしその話をした時に凛花さんの父親が、せっかく芋臭い田舎娘をめとってやったのにとつぶやいていたので、どうして彼の妻が離婚という結論に至ったのか分かった気がします。凛花さんも彼女の父親も相手に聞こえているのに自分の本音をつぶやくところは似ているなと思いながらも、私と夫は視線を交わして、優斗と凛花さんが結婚しても親戚付き合いは最小限にしようと口に出さずに会話をしてお互いうなずきました。きっと凛花さんの父親は何度も何度も田舎出身の妻に対して、田舎はダメだ、田舎は悪だみたいなことを言っていたのでしょう。
誰だって地元を悪く言われるのは嫌なはずです。その地元で嫌なことがあり逃げてきたのでない限りは、もしかしたら自分の母親が田舎出身だからと凛花さんも父親と一緒になって母の田舎出身をバカにしていたかもしれません。そうでなければ娘の結婚式にも絶対出ないなんて母親が言うとは思えませんでしたから。他にももっと理由があるのかもしれませんが、私も夫も凛花さんの父親の態度からそう思いました。人の印象って大事ですよね。こんな短い両家顔合わせの間に、私も夫も凛花さんと凛花さんの父親とは相入れないと思ったのです。だから私たちは両家顔合わせが終わった後、気まずそうな顔をしている優斗に、ああ、優斗、気にしなくていいわよ。きっと凛花さんは田舎とか嫌いだと思うから、お正月もお盆もうちに帰省しなくても私たちは構わないから。そうだな。わざわざ田舎を嫌っている凛花さんを田舎に連れてくる必要はない。と私と夫が言うと、優斗は何とも言えなさそうな複雑な表情をしました。私たちに対して罪悪感を感じているのかもとも思いましたが、それは気のせいだったのだとすぐに分かりました。優斗は結婚してから一度も実家に帰ってこなかったのです。次男の学の方もいい人を見つけて婚約者を連れて実家にやってきましたが、次男夫婦は結婚した後も定期的に実家に顔を出していました。それに対して長男夫婦は一度も顔を見せません。凛花さんを連れてこなくてもいいと言っただけで、優斗に来るなと言ったわけではないのですが、一人だけでも顔を出してくれてもいいと思うのですが、優斗一人でも実家に帰ってくることはありませんでした。しかも連絡だって来ません。まあ、頼りがないのは元気な証拠だ。あまり気にするのもやめよう。もうあいつは立派な大人なんだから。と夫に言われて、私も優斗が実家に顔を出さないことについてあれこれ考えるのはやめました。次男夫婦ともうまくいっている中、だんだんと私も夫も長男夫婦のことを考えることはなくなっていきました。そんな時です。心不全で私の夫が亡くなったのは、長男夫婦は実家には来なかったものの、次男の結婚式には来ていたので、さすがに冠婚葬祭には来るのだろうと思っていたら、案の定優斗と凛花さんは喪服を着てやってきました。しかしやってきたのもつかの間、凛花さんは「こんな田舎まで来たの久しぶり」と言い出したのです。確かに彼女がこの土地にやってきたのは、優斗が彼女と一緒に私たちに結婚報告をする時だけです。結婚生活も長く続いていたので、久しぶりなのは当たり前でしょう。しかし、そんなことよりも今は言うべきことがあるんじゃないでしょうか。お悔やみ申し上げますくらいは言えないものかと、私は思わずため息をつきました。ちょっと、お母さん、ため息をつくと幸せが逃げますよ。私は彼女の言葉に苛立ちました。幸せとは程遠い葬式の席で、この女は一体何を言ってるんでしょうか。私は本当に呆れてしまいました。それから私は優斗と凛花さんのことを無視することにしました。さすがの優斗も凛花さんの非常識な言動に対しておろおろとしていましたが、何もフォローしない姿を見て、次男の学が「姉さん、妻に対して注意もできないほど尻に敷かれてるのかよ。妻が非常識だから兄さんもつられて非常識になったんだな。結婚もうちょっと考えた方が良かったんじゃないか」とトゲがありすぎる言葉を言ったことにより、優斗はさらに居心地が悪くなったみたいで、その場で縮こまっていました。
それに対して凛花さんは自分の夫の様子を気にすることもなく、周りをキョロキョロとしていました。正直慌ただしい中、動かないでほしいという気持ちはありましたが、彼女に何を言っても無駄だろうと思って、私は彼女をスルーすることにしました。しかしこの時、彼女から目を離したことによって大変な事態を招くとは思っていませんでした。慌ただしさが落ち着いた時、周囲を見渡すと凛花さんはどこにもおらず、青い顔をした優斗だけがその場に取り残されていました。優斗、凛花さんはどこに行ったの？と聞くと、優斗はもごもごとしながら、ここにいてもつまらないから帰るって。私は呆れて肩を落としました。まさか彼女がここまで非常識な人だとは思いませんでした。これはさすがに彼女に一言言ってやらないと気が済まないでしょう。だって彼女のことをいさめないといけない夫の優斗は何もわからない子供みたいに震えていますし、役に立ちません。きっと家ではずっと凛花さんの言うことを聞いているのでしょう。そんな人間に説教なんてできるわけがありません。私がスマホを取り出し、今まで一度も連絡を取っていなかったけれど、一応最初に会った時に交換しておいた彼女の LINE を見つけ、電話をかけました。するとしばらくして私の電話に出た彼女はクスクスと笑いながら、あ、お母さん元気？私は今超元気なんですよね。なんでかわかります？と聞いてきました。愛していた夫の葬式の後なのに、私が元気なはずがないでしょう。むしろ彼女はどうして超元気なんて言えるんでしょう。非常識というよりは無神経な彼女にさらに呆れてしまいます。あなた、いい加減にしてくれる？と言うと、彼女は何を怒られているのかわからないみたいで、はいととぼけたみたいに聞き返しました。私はそんな彼女にさらに言いました。今日は私の夫の葬式なのよ。なのにその態度は何なの？人のことをなめるのも大概にしなさい。と言うと、彼女は気まずそうにするわけでもなく、逆に大きな声を上げて笑いました。お母さんってば真剣すぎ。別に私にとっては関わってもいない男が一人亡くなった程度だし、私が悲しんだりする必要なくない？むしろあんな泥臭い田舎まで行ったことを褒めてほしい感じ。いくらなんでもひどすぎます。彼女は人が亡くなることが分かっていない子供みたいです。一体どんな教育をしたらこんな女が育つのでしょうか。私が驚きのあまり何も言えずにいると、彼女は、あ、でもさすがに田舎に行って帰ってきただけじゃ、私も何しに行ったかわからなかったから、通帳と印鑑もらってきました。はあ？お母さんはお父さんの遺産がこれだけもらえるので、自分の貯金がなくなったところで大丈夫でしょ？ちょっと待ちなさい。思わず大きな声が出ました。それと同時に困った顔をした次男のお嫁さんが、お母さん電話中すみませんと声をかけてきました。そんな中、電話の向こうの凛花さんは高らかに言いました。田舎くらいあんたよりも私の方がお金をちゃんと使ってあげられるんだから、もう280万使っちゃったわ。返してって言われても返さないから。という彼女に私は思わず大爆笑してしまいました。私の笑い声に、あ、何？と凛花さんは驚いていましたが、私は笑うのをやめてとあることを口にしました。通帳の名義は確認した？どうやってお金を使ったかは知らないけど、名義を確認し損ねるなんてバカな泥棒もいたものね。え、嘘でしょ？ガサゴソと電話の向こうから聞こえました。
きっと彼女は自分が持っていった通帳と印鑑の名義を確認していることでしょう。そして名義の名前を見た彼女は、あきこでしょ、お母さんの名前じゃん。何も間違ってないじゃん。と言いましたが、私は首を横に振りました。私の名前は漢字3文字であきこよ。でもその通帳の名前は2文字のあきこだと思うわ。どちらも同じ読みだけど漢字が違うのよ。じゃあこの通帳の持ち主は一体誰なの？私はそばにいた次男の嫁のあきこさんの方を見て一緒に肩をすくめました。まさか自分の義弟の結婚式に出席したのにその新婦の名前を覚えていないなんて。次男の嫁のあきこさんのことよ。次男の嫁？そういえばそんな名前だったっけ？どうやら彼女にとっては都会暮らしをしている自分たち以外はどうでもいい存在みたいです。だから次男の嫁のこともすっかり忘れてしまったのでしょう。そして彼女は次男の嫁の職業もすっかり忘れてしまっているみたいです。それは一番忘れちゃいけないと思うのですが、忘れているみたいだからちゃんと言っておくけど、次男の嫁のあきこさんは警察官よ。現役のね。やはり凛花さんはそのことも忘れているみたいでした。彼女は現役警察官から通帳と印鑑を盗んだのです。いや、警察官が相手だろうが他の人が相手だろうが、彼女がしたのは盗難で許されないことです。しかし盗まれたのが警察官であるあきこさんだったので対応が早かったです。もうすでに被害届をあきこさんは出しに行ったわよ。早くない？私と違って次男嫁はお母さんたちと仲が良かったからずっとそっちにいたはずでしょ。盗難が分かってすぐに私に抜けますって言ってくれて、私があなたが犯人だと思うって伝えたらさっさと警察署に行ったわよ。止めてくださいよ。長男の嫁を犯罪者にするつもりですか？何を言ってるんでしょうか。私が彼女を犯罪者にしたわけではなく、彼女が勝手に犯罪行為に手を染めていただけなのに。私は呆れてため息をつきました。どう考えても悪いのは凛花さんです。すると私の電話を聞いていた優斗が青い顔をしたまま、どういうことなんだ？凛花が泥棒？と聞いていました。私は凛花さんとの電話を切らずに、そうよ、あなたの嫁は次男嫁の通帳と印鑑を盗んで今280万を使ったみたいよ。立派な窃盗犯ね。と言うと優斗はなぜかその場に泣き崩れました。もうたくさんだ。凛花の浪費癖にはもう耐えられない。自分はブランド物のカバンやアクセサリーをたくさん買うくせに、俺には外食も許してくれない。それどころか俺のご飯はいつももやしと冷や飯だけ。家事もしないから家は荒れ放題だし、俺が注意するとすぐにお父さんに泣きつく。その上犯罪者だなんて、もう離婚だ。優斗がわめき始めたのが凛花さんにも聞こえたみたいで、電話の向こうから離婚、そんなの許さないわと聞こえましたが、私には関係のないことです。そうね、身内の通帳や印鑑を、それも葬式の場で盗む人なんて、一体これから何をしでかすかわからないわ。それに凛花さんって父親の会社で働いているんでしょ。身内の葬式でもやらかしている人が自分の父親の会社内で盗みをしていないなんてことはないはずよ。そんな人とは縁を切った方がいいわね。と私が言うと、電話の向こうの彼女は、何言ってるのよ。あんたたち後悔しても知らないわよ。と勇んでいましたが、
電話越しに噛みつかれても痛くも痒くもありません。それに彼女はこれから逮捕されるのですから、私たちにはもう関係のない話です。関係あるのは優斗くらいでしょう。しかし私はもはや優斗が彼女と離婚するかどうかもどうでもいいのです。私は凛花さんとの電話を一方的に切り上げると、優斗の方を見て、あなたとも縁を切るわ。どうしてだよ。だってあなた嫌だ嫌だと言っていたけど、私たちに対してひどい態度を取る彼女に一度も怒ったことないじゃない。しかも次男の学の結婚式では凛花さんに影響されたせいか、凛花さんと一緒に私たちのことをバカにしていたわよね。私、自分のことをバカにしてくる息子を持った覚えはないの。そんな、あれは一時の気の迷いで。この後に及んでごめんなさいの一つも言えないの？今後何があっても私や弟に頼るのはやめてちょうだいね。私たちは静かに夫のことを送り出したいの。さっさとここから消えてちょうだい。と私が言うと、優斗は泣きながら出て行きました。そのまま私は優斗と凛花さんの連絡先をブロックしました。その後聞いた話では、凛花さんはブティックショップで見つかり、ブランド物のアクセサリーを購入手前で店員に怪しまれて通報されていたみたいです。その店には何度か行ったことがあるのに、自分の名前ではない通帳を持って凛花さんがこれで払うなんて言っているから、不審に思うのは当たり前ですよね。彼女は少々お待ちくださいと言って、店員が商品を持ってバックヤードに入り通報をしている間、もう購入できたものと思って上機嫌で私の電話に応じたみたいです。明子さんの被害届もあり、警察に連行された凛花さんですが、彼女の話は終わりません。なんと私は当てずっぽうで彼女が自分の父親の会社でもやらかしていると言ったのですが、それが当たっていたのです。彼女は自分の父親の会社内で人のものを勝手に取ったり盗んだりしていたみたいです。しかしそれを表立って言おうものなら、父に言って解雇してもらうわよと威張って言っていたみたいです。今回彼女が会社の外でもやらかして警察のお世話になったのを見て、社内で黙っていた人たちが一斉に被害届を出し、凛花さんは無事前科持ちとなりました。その結果、彼女の父の会社もイメージが転落。社員たちも一斉に退社したため立ち行かなくなり潰れたみたいです。その上、優斗は離婚したのでもう誰にも頼れない状況。まあ自業自得ですね。私は今彼女たちが嫌っていた田舎で次男夫婦と一緒に孫に囲まれて穏やかな老後を送っています。